どんな要件で？今新しいガシャットの制作中で時間がないんだが。あの黒いエグゼイドは一体何者ですか？あいつは二度も俺の邪魔をした。残念ながら私にも分からない。5年前10種類全てのゲームにバグが発生した、そう言いましたよね。それが何か？バグが発生したオリジナルのマイティアクション X。 黒いエグゼイドが使っていたガシャットはそれじゃないんですか？参ったな。プロトマイティアクション X、 我が社ではそう呼んでいる。いや、呼んでいたかな。どういうことですか？奪われたんだ、何者かに。おそらくそいつが黒いエグゼイドの正体だろう。何か手はないんですか、奴を倒すための。まったく、どのドクターもしつこいな。いいよ、シミュレートしてみようか、黒いエグゼイドとの戦いを。ゲームスタート。黒いエグゼイド、 OK、 転送。ガシャットを回転させスイッチオン。サドルクエスト、ゲーマドライバー装着。変身、ガシャットをドライバーに挿入。ガシャット。仮面ライダー、ブレイブレベル1、ロールプレイングゲームのライダー。レベル1では太刀打ちできない、レバーを引いて。術式レベル2、レベルアップ。レベル2にレベルアップ完了。俺に切れないものはない。はっ。今だ、一気に決め技に。ああ、ドライバーのガシャットを決め技スロットホルダーに刺し、ガシャット、ホルダースイッチを押せ。決め技、もう一度サドルクエストストライク、会心の一発。ゲームクリア。やったな。おかしい、あいつがこんなに弱いわけがない。失礼、私だ。何？確かか。何か問題でも？新しいガシャットのことで。ちょっとね、とにかく失礼。なぜこんな衝撃的なミスを？